なのかな、なんかイタチの絵が描いてあるビールなんですけど、多分ノルマンディー地方シリーズを買ったやつですかね。というわけで、別にそんなに面白い話をするわけではないので、多分見る側の人もアルコールとかを準備していただいた方がいいんじゃないかなと思いますけども、基本的にはビールを飲んでおっさんがしょうもない話をするっていうのを、なんか無職とかニートとか子供やおじさんとか飛びおばさんとか、あんまり社会に貢献してない人たちが聞くっていう、そういうなんか社会的にはあまり生産性のないことをやってるわけですけども、というわけで、はい、乾杯ウェイス。